どうもこんにちは。僕のキャンプ歴はまだ5年なんですが、いろいろな道具を使ってきたりしたので、今回はですね、僕が使ったことのあるものも含め、今ならこういう道具を揃える、使いやすかったのはこれというものをですね、設営編、寝具編、食事編、焚き火編、緊急事態編、このパートに分けてご紹介していきたいと思います。想定としてはですね、これからソロキャンプを始める、移動手段は車、とりあえず最低限のものでいい、でも快適さを求めたい、こういった条件で初心者向けになるべく分かりやすく説明していきますので、ぜひ最後までご覧ください。どんなテントを買えばいいのか最初は絶対に悩みます。初心者の人にあまりお勧めできないのがポールがたくさんあるテント。どんな立派なテントを買ってもですね、設営が面倒だとだんだん使わなくなってきてしまいます。設営が簡単なテントとして、僕もソロキャンプで使うことの多いユニジアのスペースドームをお勧めします。まあ、見た目が似たようなテントは他にもあるんですが、中が長方形に近い形になるようにデザインされているので、この手のテントとしては空間がとにかく広い。テントの中と外で気温の差があると、どのテントでもですね、結露の問題が発生しますが、メッシュのインナーテントとフライシートのダブルウォール、まあ、いわゆる二重構造なので、フライシートが結露してもインナーテントでガードされていて、気がついたら寝袋が濡れてるとか、テントに当たったものがびしゃびしゃということもありません。値段も値下がりしてて7999円と、入門用テントとしておすすめできます。ただし一つ欠点があって、グランドシートというテントの下に敷くものが、これはセットになっていません。これだけは別途購入する必要があるんですが、 140cm×220cm のグランドシートっていうのは探せばいろいろなメーカーが出しているので心配はありません。テントを固定するペグですが、テントに付属しているペグは軽いアルミ製だったり、刺しにくいものだったりするので、使い勝手が良くないものが多いです。ペグに関しては重いですが、場所によって地面に刺さりにくいということもないので、地面に深く刺さってくれる頑丈な鋳造ペグがおすすめです。もし懐具合に余裕があれば、軽いチタン製のペグにするのもいいんじゃないかなと思います。ペグの長さですが、砂地でない限りは20センチもあれば十分です。20センチのペグでテントもタープも僕は設営しているんですが、抜けたことはありません。柔らかい地面に設営するときは長いペグに越したことはないんですが、打つのも抜くのも面倒になってくるのと、収納場所を取るので、一番抜けてはいけない四隅に打つために持っておくというくらいで、4本もあれば十分だと思います。僕はこの40センチのペグは持ってるんですが、キャンプには持って行ってないですね。ちなみに40センチのペグだとかなり頑丈に固定できるので、ハンモック用に使っても抜けませんでした。ペグを打つときはペグハンマーがないとなかなか難しいです。石でペグを打とうとした経験もあるにはあるんですが、石がどこにも見当たらないっていうキャンプ場も中にはあるんですよね。高価なものを用意する必要はなくて、とにかくハンマーなら何でもいいんですが、ある程度の大きさがないと打つのが大変になってきます。ハンマーは必ず用意しておきましょう。そしてタープですが、これに関しては別になくてもいいと思ってます。実際ですね、タープは持ってはいるものの、使うのは夏場か雨予報の時ぐらいしかありません。キャンプ場で数泊したりとか、朝から設営したりするのであればあった方がいいかもしれませんが、夕方から設営すると日差しを受ける時間も短いですし、設営と撤収の手間が増えるだけだったりします。そして冬から春にかけてはタープは日陰になるので余計寒かったりするんですよね。僕のキャンプ動画を見ていただくと、あまり使っていないのがわかるんじゃないかなと思います。ということで、初心者向けの道具の中にはタープを入れないことにしました。安く済ませるならエアマットなど地面に直接敷いて寝るものもあります。ですがちょっと高いのが難点ですが、寝心地を優先するならコットがいいと思います。マットを敷く場合はそのスペースはマットで占領されてしまいますが、コットなら浮いた状態になるので、コットの下も収納スペースとしてテントの中を有効活用できます。椅子のような使い方もできるので、長時間床に座るのがきついという人は断然コットをおすすめします。僕もコットを使ってきましたが、コットの中でも力いらずで組み立てられるロックタイプのものがおすすめです。夜のキャンプ場は自然の中なので暗いです。そこで明かりを用意する必要があるのですが、ランタンには大きく分けて燃料を使うもの、電気を使うもの、この2種類があります。電気を使うものがおすすめなのですが、少し説明をしていきます。燃料を使うものはオイル式、ガス式のものがありますが、明るいのはガス式のもの。ただゴーッというガスの出る特有の音がして結構気になるのが難点。オイル式のものは火の明かりなので雰囲気はとてもいいのですが、そこまで明るいわけではないので複数用意する必要があり、オイル式やガス式ともに
燃料や消耗品の用意や手入れが必要です。ということで簡単に使える電気式をおすすめするんですが、特におすすめなのが充電式の LED ランタン。その中でも僕が愛用している LED ランタンは無段階調光ができる、色温度も変えられる、長時間持つ、マグネット付き、モバイルバッテリーとして使える、とにかく安いという点からおすすめです。春秋用、夏用、冬用のようにですね、寝袋の種類は分かれていますが、冬用が一つあれば使い回せるので、この時期から始めていくことを考えても、まずは冬用の寝袋を買いましょう。快適温度に関しては正直な話、数値では見えないところが多いように感じます。例えば僕は寒さ耐性が強い方なので、この寝袋で十分だけど、女性だとこの寝袋では寒いと感じたというような個人差もあるからです。そしてですね、メーカーの表示温度も当てにならないところもあるんですよね。なるべく表示温度は大げさと考えて、5度くらいの誤差を考えた方が無難だと思います。ですが、ですがですよ、正直な話ですね、マイナス15度まで OK と書いてあったとしても、実際にその気温のところに行くことって地域によってはね、稀だと思います。耐えられる温度が低いほどいいに越したことはないんですが、マイナス5度でのキャンプを想定するなら、マイナス10度くらいまで対応しているもので十分だと思います。そして寝袋はコンパクトになるダウンのものや分厚い化繊のものがありますが、僕はダウンのものも化繊のものも使ってきて、車での移動なら化繊でもいいという結論に達しました。最近購入したものにはなるんですが、ネイチャーハイクの化繊の寝袋は本当布団みたいな感じなので、おすすめしたいものです。寝袋を外側、内側、ブランケットと分けられるので、まさにこれ一つでオールシーズン賄えることができます。実際に外気温マイナス2度の中で寝てみましたが、全く問題がありませんでした。洗濯できるのも扱いやすいポイントです。今回おすすめとして紹介しているものがたくさんありますが、正直言って買い替えないものはないかもしれません。テーブルも買い替えたり買い足したりするものになると思いますが、まず最初に買いたいのが焚き火テーブルと呼ばれる金属製のテーブル。メッシュのものや全面が金属になっているものがあります。この焚き火テーブルのいいところは、金属製なので頑丈、熱いものがそのまま乗せられるというところで、調理したフライパンなどの置き場所に困ったりするキャンプではとても便利。メッシュのものの欠点としては、安価なものが多いですが、シングルバーナーが乗せにくかったり、網目から物が落ちやすかったりするところですが、カセットコンロや焚き火で料理をする場合はあまり気にしなくていいと思います。全面がメッシュになっているもので、網目が大きくてもいいものであれば、 Amazon ベーシックの折りたたみ式キャンプファイヤーグリルというものがおすすめです。91センチの XL サイズを僕は使っていますが、場所は取るものの頑丈なので結構長い間使ってます。もう少し小さいサイズの方がいいという場合や、網目が細かい方がいいという場合は、チルキャンピングの焚き火フィールドラックがおすすめです。全面が金属製になっているテーブルは僕は持っていないんですが、いろいろなメーカーが出しているので、レビューなどを参考にしながら好きなものを選ぶといいと思います。椅子はコンパクトになるキャンプ用チェアがおすすめです。いろいろなメーカーが出しているので、これもピンキリなんですが、僕は2000円台で購入できるアティックのものやモザンビークの椅子を使っています。こういうタイプの椅子であれば、これも十分おすすめできます。いわゆるヘリノックスタイプの椅子なんですが、本家のヘリノックスと座り比べもさせてもらいましたが、正直言ってそんなに違いは感じませんでした。ただこのタイプの椅子は座るときと立つときによいしょという感じがあるので、そういうアクションが面倒という方や疲れてしまうという方は、座面に張りのある木製タイプのチェアがいいかもしれません。広々としたベンチタイプの椅子を使うという手もありますし、色合いなど自分の好きなものを買うのが買い替えなくて済む方法だと思います。クーラーボックスはソロキャンプであれば 18.9 リットルもあれば十分。容量に関しては大きいサイズを持ちたくなりますが、場所を取りますし、1泊2日程度の食材であれば氷や保冷剤を大量に入れる必要が出てきてしまいます。このあたりは飲み物をどれくらい持っていくのか、キャンプ場に自販機はあるのか、冷やす必要のある食材は多いのかによって変わってくると思います。キャンプを何度か経験することで食材選びも変わってきます。自分のクーラーボックスにあった容量の食材を購入することができるようになってくるはずなので、取り扱いやすい 18.9 リットルぐらいがベストではないでしょうか。ちなみに僕が使っているクーラーボックスはパイクスピークのクーラーボックスですが、ソロキャンプであればこれで十分こと足りているのでおすすめできるものです。保冷力や頑丈さ、上に座ることができるので椅子としても使えることを考えると、このようなハードタイプのものがおすすめですが、ソフトタイプ、
いわゆる保冷バッグのようなものですね。こちらは安価で荷物入れとして使うこともできます。保冷できればよくて、ビールをガンガンに冷やしたいということでなければ、ソフトタイプのものもいいかもしれませんね。調理するための熱源であるコンパクトなシングルバーナー、シングルバーナーには OD 缶、いわゆるアウトドア缶を使うものと CB 缶、カセットガスを使うものがあります。特にこだわりがないのであれば、専門店でなくても購入しやすい CB 缶を使うのが絶対におすすめ。寒いと火が弱くなるという欠点はありますが、キャンプを始めたうちはマイナス気温の中でキャンプをすることは少ないでしょうし、 CB 缶にカバーをつけることで火力は多少改善されたりします。そしていくつかシングルバーナーを使ってきて欠点も見えてきました。 OD 缶や CB 缶のそれぞれの欠点もあるんですが、それよりも重大な屋外で使うものなのに風に弱いというのが最大の欠点です。風があるとまともに調理できなかったりするので、ウィンドスクリーンという風よけを用意する必要があります。また CB 缶のタイプのものはシングルバーナープラス CB 缶というふうに結構場所を取ります。それでもコンパクトなのは魅力ですが、風に強い風防付きの岩谷のタフマル、このようなカセットコンロを使うのもいいかもしれません。タフマルは風に強いコンロで、調理器具を置いた時の安定感も抜群。お湯を沸かすくらいならシングルバーナーでも十分ですが、おそらく料理をすればするほどシングルバーナーで料理する安定感、風対策が面倒になってくると思います。ちなみに僕は外の ST330 というシングルバーナーを使っていますが、どこがいいのかと聞かれると、コンパクトになるというくらいの利点しかありません。場所は取りますが、料理をメインに考えて車でキャンプに行くなら、熱量が強く安定感と風対策のあるタフマルがおすすめです。料理したくても風で料理が進まないっていうのは結構きついですよ。食材をスーパーで購入してキャンプ場で料理をしたいという場合に必要になるのが包丁とまな板。包丁とまな板がセットになっているキャンプ用のものを買ってもいいですし、100均のものを使ってもいいですし、これはもう好きなものを使うのがベストです。注意点として当然なんですが、包丁は必ずケースに入れて持ち運んで、抜き身のまま運搬しないようにしましょう。食器類は100均で揃うので必要な分を購入しましょう。1000円もあればソロキャンプで必要な食器はフォークなどを含め揃います。ここは特にこだわりがなければ安く抑えた方がいいところだと思います。クッカーを選ぶなら熱伝導率が良く軽いアルミ製のものがおすすめです。ステンレス製のものは見た目はいいんですが、重さもあって熱伝導率が悪いので調理に時間がかかってしまいます。どんな料理をするかにもよりますが、フライパン、鍋、この2つがあれば必要なクッカーとしては十分だと思います。宣伝みたいで申し訳ないんですが、鍋にもなりフライパンにもなるアウトドア中華鍋はおすすめ。炒める、蒸す、煮る、いぶす、焼く、揚げる、炊く、この全てができるので、1つ持っておくと料理の幅が広がります。キャンプで必ずと言っていいほど使うのがシェラカップです。シェラカップでも料理はできるので金属製のものを使っていますが、実際にソロキャンプ中に料理をしたことは正直言ってあんまりありません。直火でお湯も沸かせますが、シェラカップの縁が高温になるので冷めるまで飲むことができず本末転倒だったりもします。とはいえ手入れも簡単で食器にもなるシェラカップはいくつか持っておくと便利です。金属製のシェラカップはメーカーのものは1000円以上しますが、100均のキャンドゥで買えば500円で購入できるのでおすすめ。違いとしてはロゴが入っていないくらいなので、安さで選ぶならダントツでキャンドゥです。同じく100均のダイソーなどにもプラスチック製のシェラカップがありますが、プラスチック製のシェラカップも食器やコップとして使えます。飲み物を飲むにしてもシェラカップがあれば十分だと思います。インスタントコーヒーやカップラーメンを作るのに欠かせないお湯、鍋でもお湯は沸かせますが、鍋が開かない時もあるのでケトルは持っておくと便利です。直火が可能なオールステンレス製のものやガスなどで使うアルミ製のものがあります。僕が使っているのはファイヤーメープルバックパッカーケトルの 0.7 リットル。これくらいの大きさでもソロキャンプであれば容量は十分なので買って損はないと思います。似たようなものはいろいろなメーカーが出しているので好きなものを選びましょう。いろいろな道具を収納しておくものとしては、すっきり収納できるトランクカーゴがおすすめです。頑丈さはもちろんですが、一番のポイントは夜露で中が濡れないこと。キャンプに行くと夜から朝方にかけて夜露で道具がびしょ濡れになることは多々あります。トランクカーゴの中に入れておけば大事な道具が濡れることもありません。簡単に水気を拭くだけでいいのもトランクカーゴのいいところです。ただトランクカーゴの中は仕切りがないものが多いため乱雑になりがち。
収納ケースに入れながらトランクカーゴへ荷物を整理した方が欲しい時に欲しいものを見つけやすくなります。トランクカーゴの容量も大きめのものを選んでおけば食器バッグなどもまとめて入れておけるので大量の荷物もかなりすっきりしますよ。ホームセンターなどでも売っているので入手しやすいのもトランクカーゴのいいところです。焚き火を大きく分けると地面で直接焚き火ができる直火と焚き火台を使った焚き火があります。直火禁止のキャンプ場が圧倒的に多いため焚き火には焚き火台を使いますが焚き火台の下に敷く焚き火シートを必ず用意しましょう。場所によっては焚き火シートがないと焚き火ができないキャンプ場もあるので今では必須の道具の一つになっています。焚き火シートを使う理由としては地面を熱から保護する、燃えかけた薪が落ちた時のガード、落ちた灰を処分しやすくするということが挙げられますが、焚き火台を分解する時も焚き火シートの上で行えば周りが汚れません。どのメーカーのものを買ってもいいんですが、キャンプで焚き火をするなら使用する焚き火台よりも大きいサイズの焚き火シートは必ず買いましょう。焚き火台はいろいろな種類が各メーカーから発売されています。これからキャンプを始める人に気をつけてもらいたいのが、火床が低すぎる焚き火台は焚き火シートの効果もないことがあるということです。芝生の上で焚き火台を使って焚き火をしたりするときに火床が低すぎて焚き火シートを使ったものの熱が焚き火シートを通り越して地面を焦がしたということは大いにありえます。なるべく火床の高い焚き火台を選ぶようにした方がトラブルが避けられます。今までいろいろな焚き火台を見てきましたが、価格、使いやすさ、デザイン性、火床の位置を考えるとコールマンのファイヤーディスクがおすすめ。とてもシンプルな構造ですが火力も申し分なく市販の薪がそのまま入れられるサイズなので余分な道具を持っていく必要がありません。デザインにこだわった焚き火台は数多くありますが、まずは手軽なファイヤーディスクから焚き火を始めてみてはいかがでしょうか。薪を割るバトニング、市販の薪は太さや乾き具合にもよりますが割って細くしないと燃えてくれないものが多いです。そのために薪を割る道具が必要になってくるのですが、大きく分けるとナイフで割る、ナタで割る、薪割り機で割る、くさびで割るというやり方があります。ナイフやナタで割る方が見た目はかっこいいんですが、ナイフやナタであればフルタングのものを選ぶ必要があります。フルタングとは先端から持ち手まですべて一つの金属でできているもののことで、力が加わっても折れにくいという特徴があります。また刃によってはうまく切れないこともあるので簡単に割れるものを使うのがおすすめです。そこで一番簡単なのが薪割り機。台の上に薪をセットしペグハンマーなどで上から叩けば簡単に割れてくれます。僕が使っている薪割り機は DIY で作られたものなのでこれがいいよということは言えないんですが、フィールドアあたりの薪割り機が価格も手頃でいいんじゃないかなと思います。ファイアースターターなどでの着火もできますが、断然に簡単なのはライターと着火剤。火を起こせない可能性も考えて初めのうちはライターと着火剤を使うことをお勧めします。ちなみに僕は未だにライターと着火剤で焚き火をしています。ライターは何でもいいんですが、火が一気に燃える場合もあるのでできるだけ火口が遠いものがおすすめ。着火剤に関しては灯油を染み込ませた分火焚き付けがおすすめなんですが、場所によっては売っていないところも多いのでダイソーなどで購入できる木片にワックスが入ったものがおすすめです。100円なので価格は安いですが、簡単に着火できて長時間よく燃えてくれますし、近場の100均で購入できるというのが一番の魅力です。薪を触ったりするときにトゲが手に刺さらないように革手袋を使います。焚き火を扱うので革製でできた耐熱性の高い手袋を使うんですが、革手袋であれば何でもいいです。ワークマンや100均にも革手袋は売られているので好きなものを買いましょう。すすなどがついて必ず汚れるものなので消耗品と考えてそんなにいいものは買ったことがありませんが、困ったことはありません。燃えている薪を扱うために火バサミは欠かせません。火バサミがないと燃えている薪が落ちた時などにも対応できないので、焚き火をするなら焚き火シートと同じく必ず用意しましょう。単純なトング風のものでも問題ありませんが、なるべく先端が細くなく重いものも持てる方が薪を扱うのには便利です。僕はフェニーズのブラスタートングを使用していますが、これはファイヤーブラスター、いわゆる火吹き棒ですね。これと火バサミが一緒になったものでトング一つで二つのことが賄えるのでおすすめ。頑丈なのでガンガン使えますし、ファイヤーブラスターどこ行ったんだろうということがないので地味に便利ですよ。焚き火をするときなどとにかく火を扱うときに必ず持っておく必要がある消火器具、何かあったときにすぐに火が消せるように消火スプレーでもいいので必ず持っておきましょう。
火を使うことの多いキャンプでは風などの自然の状況によって事故が起きないとも限りません。自分だけでなく他の人を助けられることもあるかもしれないので、これからキャンプを始める人だけではなく必ずキャンプをする人全員が持っていてほしいものの一つです。慣れないことをしていたり、ちょっとしたことで起きるのが切り傷、深い傷でなくてもそのままだと何かするたびに困ります。100均などで買える絆創膏セットで十分なので用意しておきましょう。個人的な話ですが、つい楽しくて飲みすぎてしまって夜中に胃酸がという経験が結構あります。人によっては乗り物酔いの薬だったり胃腸関係の薬だったりを用意しておくと安心できます。僕は常に財布の中に胃薬を1つは入れてるんですが、まあ、備えあれば憂いなしだなと思います。ということで今回は僕が使ったことのあるものも含めて、今ならこういう道具を揃える、使いやすかったのはこれというものをまとめてみました。キャンプを続けていくとですね、必ず買い足したりとか買い替えたりとかするっていうことは出てくると思うんですが、まず揃える必要があるものと、どういったものを選べばいいのかということが、もし参考になりましたら高評価ボタンやコメント、そしてチャンネル登録をしていただけるととても嬉しいです。このチャンネルではこういった初心者向けのキャンプ動画や商品のレビュー動画、そしてソロキャンプ動画などいろいろな動画を配信していますので、ぜひ今後も見てみてください。それでは